こにあるの？あれ？終わりや。お支払い方法はクレジットカードを入れてください。この内容でよろしいですか？はいやな。ただいま認証中です。しばらくお待ちください。忘れ物がないか確認してください。ご利用ありがとうございました。